皆さんこんにちは、激しです。今回はバルダーズゲート3のモッド導入方法とおすすめのモッドをいくつか紹介します。現在バルダーズゲート3には公式のモッドマネージャーが実装されていて、ゲーム内でモッドの閲覧と導入が可能になっていますが、正直ここで入手できるものでは物足りないところがあります。ですのでサードパーティー製のモッド、いわゆるネクサスなどモッド共有サイトからダウンロードできるモッドを使うためのモッドマネージャーの導入と、公式からは入手できない魅力的なモッドを紹介しますので、興味のある方はぜひこの動画を見ていただいてモッド導入に挑戦してみてください。それでは早速始めていきます。それではまずモッドマネージャーの導入から始めていきます。導入前にゲームを一度起動しておいてください。最初に GitHub から最新のバルダーズゲート3モッドマネージャーをダウンロードします。リンクは概要欄に貼ってあります。ダウンロードできたら ZIP ファイルの中身を適当な場所に保存しておきます。 C ドライブは避けた方がいいかもしれません。そこまでできたら BG3 モッドマネージャーエグゼを起動します。これで元を導入する準備ができました。非常に簡単です。特に初期設定など必要ありませんが、一応セッティングのオープンプレフェレンスでゲームデータパスとゲームエグゼクタブルパスが正しく指定されているか確認してください。あと DirectX11 で起動したい場合は Enable DirectX11 モードにチェックを入れておきます。確認できたところで次にスクリプトエクステンダーを導入しておきます。必須ではありませんが一部のモッドの要件となっているので入れておきましょう。導入はこのモッドマネージャーで行います。ツールタブからダウンロード&エクストラクトスクリプトエクステンダーをクリックします。これだけで導入完了です。簡単ですね。では次にモッドマネージャーの画面の見方と操作方法を説明しておきます。まず左側のアクティブモッズ、ここには現在有効化されているモッドのリストが表示されています。右側のインアクティブには無効になっているモッドのリストが表示されています。この無効になっているモッドを左側にドロップして、上にあるフロッピーディスクのアイコン Save Load Order to File をクリックした後、 Export Order to Game をクリックすればロードオーダーが保存されてフォルダ内にモッドが配置されます。ちなみにバルダーズゲートのモッドの多くはゲームのデータフォルダではなく C ドライブに配置されます。ショートカットのアイコンをクリックしてみると分かりますが、 C ドライブのアップデータフォルダ、仮想にあるバルダーズゲートのモッドフォルダ内にバックファイルが配置されていきます。なので C ドライブが圧迫されていくことになります。少し不便ですね。元の導入しすぎには注意してください。でそれでは実際にモッドをいくつか導入してちゃんと動くか確認してみます。分かりやすくするために現在の有効にしているモッドは全て無効にしておきます。ここで導入するのは Improved UI と Face of Failun。 Improved UI は全体的な UI の改善と追加を行います。 Face of Failun は選択できる顔を増やします。この Face of Failun で追加された顔をキャラクリ画面で表示させるにはインプローブと UI が必要になりますので両方とも導入します。まずはインプローブと UI からファイルタブにあるパッチ7エディションをマニュアルダウンロードします。次に Face of Failun も同じようにダウンロードします。ダウンロードできたらモッドマネージャーのファイルタブからインポートモッドをクリック、ダウンロードフォルダ内にある先ほどダウンロードしたこの2つの ZIP ファイルを選択して開く。これで Improved UI と Face of Failun が右側に配置されます。あとはこの2つを左側にドロップして Save Load Order の後
エクスポートすれば導入完了です。モッドマネージャーからでも Steam 側からでもいいので起動して確認します。ゲーム起動後、キャラクリ画面で顔のパーツを見てみるとちゃんと追加されてますね。 FOF フェイスオブフェイルンと表示されるものが追加された顔です。とまあこんな感じでモッド導入していきます。バルダーズゲート3のモッドはだいたいこの導入方法で使えますので、モッドマネージャーの使い方さえ覚えれば多くのモッドを楽しむことができます。それではここからバルダーズゲート3のおすすめのモッドを紹介していきます。まず一つ目はタブズヘアパック。人間やハーフエルフなどの髪型を複数追加します。このモッドを導入しておけば髪型に困ることはないと思います。導入はモッドマネージャーで行います。次はボディモッド、ビューティフルカービーボディ&セクシーアウトフィッツ。キャラクターのボディをボリュームアップします。またこの体型に合わせて既存のアーマーや衣装もリプレイスされます。要件としてシンデズテクスチャパックが必要ですので必ず導入しておいてください。2つともモッドマネージャーで導入可能です。またモッドで変更された衣装やアイテムをすぐに入手したい場合はチュートリアルチェストサムニングを使ってください。これを導入すれば導入しているモッドのアイテムが入ったチェストを召喚できるようになります。チェストの召喚はアクションメニューに入っていますので、ここで呼び出してインベントリから目的のモッドが入ったチェストを再度取り出してください。今度はちょっと変わったものを紹介します。ウーマンズワールド。このモッドを使うとなんと全ての男性 NPC が女性の容姿に変更されます。種族に関わらず全てが女性に変わるので驚きです。しかもゲイルやウィルなどオリジンキャラも女性になります。もしボイスも変更したい場合はフィーメルゲイルボイスコンバージョンハブなどオリジンキャラクター用の AI ボイスもありますので、そちらも合わせてご利用ください。それともう一つ、オリジンキャラの外観も変更したい場合はアピアランスエディットエンハンスドとオプションのアピアランスエディットオリジンを導入してください。これでオリジンキャラもある程度外観を変更できるようになります。では最後にカメラモッドと操作系のモッドを見ておきます。まずはネイティブカメラツイーク。このモッドを導入するとカメラのズーム制限が解除され、カメラのアングルも調整することができます。ゲームパッドの場合は左スティック押し込みでズームの調整とキャラクターの移動が切り替えられます。導入に関してはこのカメラモッド以外にネイティブセッティングローダーが必要です。いずれも手動でバルダーズゲートのゲームホルダー内へドロップしてください。それともう一つ、 WASD キャラクタームーブメント。こちらはキーマウでも WASD でキャラクターを移動できるようになります。プレイヤーの移動とカメラの移動の切り替えはキャップスロックで行えますが、英語キーボードにしておかないと機能しないようです。こちらも手動でゲームホルダーに配置してください。ということで今回はバルダーズゲート3のモッド紹介でした。僕個人はバルダーズゲート3に関しては正式リリース直後に購入しましたが、まだほとんど進めてません。じっくり腰を据えて向き合う時間がなかなか取れないため、配信の時にしかまともに遊べなかったりします。ただ実際に遊び始めるとやめ時を失うぐらい面白いです。昔から単性の RPG が好きな方は絶対ハマると思います。もっとありなしに関わらずゲーム自体の遊び応えがすごいので、気になった方はぜひ遊べる時間を確保して遊んでみてください。ということで今回この辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。